あ、わかりました。あ、はい、ありがとうございました。いえいえ。はい。はい、ありがとうございます。はい。はい、ありがとうございます。海上では次第に南西の風がやや強くなり、波の高さはそこにて1メートル。朝減っちゃう。どうした？朝の最低気温、今朝と同じくらい。何？いやいや、女の子とほら、女の子に砂かけただのなんだな、分かろうか。